電子レンジで卵を温めると爆発するって知ってるけど、なんで爆発するのか知ってる？実はこれ、卵の構造が関係した危険な現象なんです。電子レンジは食べ物の水分を振動させて温める仕組みです。卵の黄身は薄い膜で覆われていて、中の水分が急激に温められて水蒸気になると、膜が風船のように膨らみます。そして限界を超えると一気に破裂して、高温の中身が飛び散るんです。もし電子レンジで卵を温めたいときは、黄身に爪楊枝で穴を開けるか、耐熱容器に割り入れて黄身を潰してから温めれば安全です。卵の膜って意外と頑丈だったんですね。キッチンの危険な常識、他にも紹介してるから安全な料理のためにフォローしてね。